こんにちは。チベットディスウィークでは、チベットやダレイラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。マクリーインターナショナルは、平和と持続可能性の文化を推進した功績に対し、ダレイラマ法王を表彰しました。ダレイラマ法王はミャンマー地震に悲しみを表明されました。ダレイラマ法王はドゥバカイ牛派による教授祈願法要に出席されました。ドイツとスコットランドの国会議員が中央チベット政権を訪問しました。3人の国連特別報告者はチベット人環境保護活動家トングンツェリン氏の逮捕・拘束に懸念を表明しました。第9回チベット亡命議会が閉会し、新司法委員と会計監査役が選出されました。ペンバツィン主席大臣は、ナンシペロシ名誉議長に誕生日のお祝いのメッセージを送りました。ペンバツィン主席大臣は、マーク・ジョセフ・カーニー氏のカナダ首相就任を祝福しました。英国議会はチベット歴の新年、ロサロを祝いました。チベット問題に関する超党派インド議員フォーラムとチベット問題中核グループインドがチベット人権擁護に関する会合を開催しました。日本のチベット支援グループが年次総会を開催しました。今週月曜日、ゴールドマクリーインターナショナルの会長兼事務総長であるニコラス・デサンティス氏と同団体のメンバーはダレイラマ法の平和、思いやり、教育、人権への障害にわたる献身をたたえ、ゴールドマクリー平和賞を法に授与しました。授賞式はインド・ダラムサラにある法のご自宅で行われました。非公開の授賞式の中で法王は、慈悲の心を育む上で母親の役割の重要性を強調するとともに、その愛情と慈悲の心をすべての生きとし生けるものへと広げる必要性について述べられました。Our life began from mother's womb. We already equipped compassion, affection. Mother's affection, without that, we can't survive. So, as soon as we're born, mother pay most important attention. And ourself also. So wrong, mother there, you have the feeling, I can cry. Without a mother, then truly helpless. So, therefore, we usually used to say, all sentient being is our mother sentient being. ダレイラマ法王はミャンマーを襲った壊滅的な地震により多くの人命が失われ、さらに多くの負傷者が出ていることに深い悲しみを表明されました。法王はメッセージの中でミャンマー及び近隣諸国の被災者に哀悼の意を表し、祈りを捧げました。また国連機関に加えインドなどの国々が地震被災地に人道支援を送っていることは心強いことだと述べられ、連帯の証として法王は99円活動への寄付を行われました。今週水曜日、ダレイラマ法王はドバカイ牛派による教授祈願法要に出席されました。トゥクセリンポチェは推定5000人の集まりの中で儀式を主催しました。法王は参列者に向けた挨拶の中で、障害を乗り越えることは必ずしも外的な問題ではないと述べられました。そしてもし菩提心と空の理解を実践に取り入れることができれば、どのような困難に直面しても落胆したり絶望したりすることなく、心は喜びに満たされるだろうと語られました。人権擁護者の状況に関する特別報告者、清潔で健康的かつ持続可能性な環境に対する人権に関する特別報告者、意見と表現の自由に対する権利の促進と保護に関する特別報告者という3人の国連特別報告者が共同声明を発表し、チベット人環境活動家ツォンゴンツェリン氏の召喚と尋問、そして故郷である四川省ガバ県とその周辺での砂の採掘に反対する抗議を行ったために拘禁されたことに対する懸念を表明しました。
昨年10月28日、キョンチュ県の裁判所はチョングンチリン氏に対し、社会秩序を乱した罪で拘禁8ヶ月の判決を言い渡しました。チョングン氏の現在の所在は不明で、ソーシャルメディアのアカウントは削除されています。情報によると、チョングンチリン氏は29歳の環境人権活動家で、環境保全の重要性をウェブサイトや SNS でたびたび訴えており、約50名のメンバーが地域の環境清掃にボランティアとして参加する環境保護グループのメンバーでもありました。ソングン氏は安徽省千賀建設エンジニアリング株式会社による砂の採集に抗議した後に逮捕されました。この建設会社の活動は道路建設に直接関係するもので、地元の河川を破壊し、住宅地に危険をもたらすなど、深刻な環境被害を引き起こしたと報告されています。ケンポスナムテンベル議長の主導のもと、第17期チベット亡命議会の13日間にわたる予算会議が今週月曜日に閉幕しました。今会期では主要な立法法制や決議が採択され、最高司法委員長1名、司法委員2名、会計監査役1名が選出されました。年間予算における支出案として総額33億以上の予算が承認されました。新たに選出された最高司法委員長石和氏がチベット亡命議会議長の前で就任宣誓を行いました。石和氏は1992年にチベット最高司法委員会設立以来、最高司法委員長に選出された初の女性となります。新たに司法委員に選出されたダワ・プンキ氏と元大臣のパク・パツリン氏、会計監査役のタシ・トプゲル氏は近日中に就任宣誓を行う予定です。今週水曜日、ドイツとスコットランドからの国会議員の2つの代表団がダラムサラを訪問し、ダライラマ法の謁見と中央チベット政権の指導者らとの会談を求めました。代表団はドイツ連邦議会議員のマイケル・ブランド氏、スコットランド議会議員のロース・ジョン・グリア氏、そしてドイツ国際チベット支援協会の事務局長であるカイ・ミウラ氏によって率いられました。ペンバツィン主席大臣は中央チベット政権とチベット人を代表し、ナンシー・ペロシ名誉議長の85歳の誕生日に祝電を送り、心からの祝福とダライラマ法とチベット人への揺るぎない支援に対する感謝の意を表しました。また、ペンバツィン主席大臣はマーク・ジョセフ・カーニー氏のカナダ第24代首相就任に対しても心からの祝意を表しました。そしてカナダがチベット難民の再定住を支援する上で重要な役割を果たしてきたことに言及し、さらにチベット語、文化、宗教の保護や政治への参加を可能にする安全な環境を提供し続けていることを強調しました。APPGT として知られるチベットに関する全政党議員連盟は、今週月曜日、英国議会のチャチルルームでチベット新年祝賀会を主催しました。同日、ダライラマ法14世は平和、慈悲、環境保護における卓越したリーダーシップにより、2025年度ゴールドマックリー国際賞を受賞されました。主催者として APPGT の議長であるクリストロー議員は APPGT の再結成について報告し、ウェストミンスターでこの連盟を通じてチベットを引き続き支援していきたいと表明しました。気候担当政務次官兼ブリストル東部選出の議員であるケリー・マカシ氏と労働党のサラ・チャンピオン氏、ジェシカ・モデン氏、アレックス・ノベル氏、ピート・ウェシャッツ氏、ウェラホーブハウス自由民主党議員も祝賀会に出席しました。今週火曜日、インドチベット調整事務所の主導のもと、超党派インド議員チベットフォーラムとチベット問題コアグループインドの予算会合がインド憲法クラブにおいて開催されました。会合は上級国会議員であるバルトル・ハリ・マハタブ氏が議長を務め、複数の著名な国会議員やダライラマ法ニューデリー事務所の代表であるジグメ・ジュニー氏が出席しました。本会合ではチベット問題に関する議会での支援活動の強化やインド国民の認識向上、さらにはインドにおけるチベット人社会が直面している課題への対応について議論が交わされました。特にチベット人の身分証明書が入国管理官によって認識されず登校の際に困難を強いられている問題が懸念事項として提起されました。会合はチベット問題に関する支援活動や啓発プログラムの具体的な行動計画を策定するため、追加で会合を開催することを決議し終了しました。日本のチベット支援グループは3月29日に年次会議をオンラインで開催しました。本会議はセーブチベットネットワーク、チベットハウスジャパン及び在日チベット人コミュニティの共催によるものでした。
西部チベットネットワークの牧野清州会長は歓迎の挨拶の中で、自身のチベット問題との長年の関わりについて説明し、中国の民主化がアジア及び世界各地での中国の侵略に関連する他国の問題を解決する上で重要な要素であると述べました。また、中央チベット政権情報国際関係省のガマチュイ事務局長、日本チベット国会議員連盟の事務局長である山田博衆議院議員、そしてダレイラマ法日本代表部事務所の代表であるアリアツワンゲブ博士も会議に出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。